はい、こんにちは、カズボです。ロマンシングサガ 3.1 に続けていきたいと思います。前回7英雄倒しましたね。倒したらこの公共まで飛ばされました。だからこのまま全クリしなさいってことなんでしょうけど、前のパートが新サルイン倒したんで、多分そっちの方が強いっすね。だから順番的にどっちが後なんかわかんないけど、新サル倒したらとりあえずエンディング流れて、エンディング後にセーブしたのがカタリナのデータだったんですよね。ということで、このまま全クリもいいんだけど、一体ボスがいるらしいんだよ。だからそれが本当なんかどうかちょっとわかんないんで、ちょっと真偽が不明なんだよね。だからこっちの、シチエウ倒す前にデータ戻って、まあ、これは戻れるんで、こう戻った後にね、まあ、いや、これはちょっと退却でいいな。戻った後に、なんか四天王がなんか変わってるっぽいんだよね。だからそれをやってからシチエウ行った方がいいのかなってちょっと思ってね。だからそれ戻るの時間かかるんでカットしますね。はい。前ミルザ倒してそのままシンサル行ったじゃないですか。ミルザ倒した後に、ここのフレームタイランと話すとなんか変わってるっぽいんだよね。それはわからない。マジで？よく来たな。変わってないじゃん。なんでこれ全クリしたら変わるの？なんかそういうのがあるみたいよ。じゃあ結局あのままクリアしていいってことか。過人防御輪とか火効かないじゃんね、これ全員やったらね。だからフレームウォール使わなくていいってことだもんね。じゃああのまま全クリしちゃっていいんかな。なんかこれ変わるのって何、2周目とかあるのっていう話なんだけど、まあとりあえずじゃあ変わらない、変わらないってことは前回クリアしたところからやればいいってことか。まあアイテムは充実されてるんで多分いけるとは思うんですけどね。でカタリナさん好きなんですよ自分だから、それで2周目いければいいのかな。まあ一応これも2周目みたいな感じなんだけど、最初からやってるから1周目なんだよね。なんかちょっと変わってるっぽいんだよね。とりあえずやってみないことには何ともできないんで、まあやっていこうか、しょうがないな。とりあえず1番目のデータ取っといて、2番目セーブしときゃいいんかな。ね、こうだよね。1番にセーブしたらまずいからね。まあとりあえず今回最後までいけることはないんで、周り倒そうか。この状態の周り倒してないんだよね。全体攻撃あったらいけるし、サクリファイス全部尽きる前にシチエイユ倒せたから、シチエイユ倒してからここ来るってことになるってことはどうなんだろうな。まあじっくりいきましょう今回は。パート70くらいになるよね。だからやり方分かった状態で、なんかシンサルもさ途中でさ、カットインしながら倒したでしょ自分。あれとかってどうなんだろうね。もし次やるんであれば、そういうのなしでいけばいいよね。だから収録しないでいけるから、もう全カットで新しいイベントだけ追加されて、まあカタリナさんでやれば多分グレー仲間入るんで、そんなのも入れて、ガラードでも強いよね。ここまで強くなる装備品をちょっと、ガラードの装備がすごい強いよね。なんで？やっぱこういうの装備してると強いんかね、竜輪の鎧のさ。あーだよな、エメラルド、トパーズ、ブラックダイヤとか。だからそんなん装備してるとやっぱ強いんだよな。まあ問答無用でアビスに行くんで、このままってことはモニカを置いていくしかないんだよね。あ、戻れる？もしかしてこれ。上のとこから戻れるよね、多分。あ、待って、戻れるか、これ、もしかして。あれ？この状態で行けばいいのかな？ミルザ倒したもんね。え、なんでこれ？え、マジか、ディーバいいの？これ、サガフロンティアのエミリア戦だね。え、待って、これ普通にいるのかな。まあいいや、ちょっと。さて、音。何やってくんだ、これ。
まあなんかご利用すればいけるような気ですけどな。業種は絶対見切りつけといた方がいいですね。これがいてエミリアいないわけないもんね。多分どっかにいるよね。アセルスがいたんだもん、だって。多分自分知らないのいっぱいあるよ、多分このゲーム。マジか、ディーバがいた。サガフロンティアってボス7種類いんですよ、ラスボス。キャラによってラスボスが違うんで、エミリア編のラスボスですよ、これ。量子連打はちょっと当たりだね。量子無効なんで。じゃあ主人公変えたらここで違うの出てきたりするのかな。まあ1周目は、とりあえずあの真のラスボスじゃない方を倒して、もし2周があるんでしたらそれでいけばいいかなと思ってるけど、あの戦いの後は楽だね。アビスナーガって多分いると思うんだけど、あれも変更されてんのかな。通常でいったらどうなんのこれ。まあ、あと突っ込めばいけるかな。ラスボスって言ってもスーファミ版のさ、ロマサガ1、2、3あるでしょ。プレステ以降じゃなくてさ。その方が強烈なんだよね、ラスボスが。サガフロンティアなんかそう、頑張ればさ、普通に倒せ、クリアできるからね。あのゲーム。こんなに LP 使いたくないもんな。ディーバいるのは、まあすごいね。面白いね。ああ、弱い弱い。もうこれ弱いって思う感覚がもう、バグってんだろうね。通常でこんなん出てきたら強いからね。なんだこれジクさんだってなるよね。こんな HP 高いボスなかなかいないよ。あ、使ってもよかった。そうだ。あの戦いの後だったんだね。ってことは、とりあえずいいや。セーブしよう。まあ、陣形これでいいのかちょっとわかんないけど。だってここにワグナスいたじゃん。待て。ここで戻れんだよな。確か。戻れるよね。あれ戻れない。もう一個だったっけ、なんか戻れる場所あったよね。これもう戻れない状況になるのかな。ああ、戻れないところか。いや、あそこ戻れたよね、一箇所だけね。まあ、アビスナーガまで。アビスナーガだよな。違うの出てこないだろうな。はいはい。この渋谷の子がいれば、アビスの力は我が物だ。ね。いやよかった。サルイン倒せなかったらどうしようと思ったんだ。まあ、そうだよね。アビスナーが倒してアビスに行ってって話だもんね。まあ、多分、あれ見た後だとそんなでもないと思うんだけど。なんであんなとこディーバーいんの？びっくりしたんだ。まあいいや。ちょっとナメプでもいけるでしょ。四魔貴族出てくんでしょうから、それ倒して、次回それ全部倒すか。
今やったってしょうがないもんね。時間が結構来てるんで、ちょっと若えよ、さすがに。ディーバがいたのはびっくりした。道中普通に来たら、七英雄、倒したデータあるじゃん。倒す前の状況でこっち来たらどうなの？ディーバの前ってなんか違うの？変更されてんのかな？まあ、ドラゴンルーラーとかはいいの分かるけど、それ全部飛ばされてんもんね、この状況だとね。で、何気にこれもサガフロンティアの音楽だしね。よし、やっちゃ。やり方的に倒したってことは、これで間違ってるってことはないんだけどね。まあ、うまいやり方あるんでしょうけど、そこまで覚えてないから自分はまず。どうだったっけなーっていう感じでやっていくからね。まあ、その方が面白いんですけど、マサガはね。だから苦戦してここまで来たっていう動画が作れたじゃないですか。だから今、もう一回最初からやったらまた全然違いますよ。多分倍以上楽な感じで攻略できますよ。だからロマサガはね、やればやるほどね、本当に知識ついてくるから、まあ、わかりますよね。ドラクエとかもそうですけど。ああ、もうこんなに強ければ自分、よかったよかった。フェロモンはね、外してんですよ。あんま使ってくるのいないから。だから、こういう風に完全に使ってくるの分かってれば、まあ、テンプテーションとか外していいかも、じゃあ。テンプテーションの代わりフェロモンでいいかな。ああ、弱い。弱。テンプテーション待て。使ってくる、来ないよな、もうな。マリオネットはちょっと分かんないですけど。これで少年と共に、サラを助けなきゃ。行こう。いや、行こうはいいんだけど、これ誰外れんの？モニカ外れんの？だよな。あ、誰を置いていくってなんのか。行こう。ごめんね。一回外したら仲間入れられないですよ、モニカ。入れられんのか。七英雄倒したらここに来るってことは、まあ、こっちの方が弱いんかな。どうなんだろうな。とりあえず周り倒さないでラスボス突っ込んでいくと、まあ、真のラスボスがいいんだけどね。まあ、それも倒してみたい気はするんですけどね。まあ、あの少年は使わないんで。ここに来る前に仲間入れるタイミングがあるんだけどね。慣れた陣形の方がいいよね。これやってこないよな、ソウルスティールとテンプテーション。多分。マリオネットはわかんないけど。だって使ってくるのいないもんね。クジンシーも結局やってこなかったもんね、あれね。だからそれの代わりに、骨砕き。何やっていくんだっけな。地震攻撃もなんか耐えれるもんな。触手とか怖いね。やってくるよな、触手。やってこなかったっけ。多段攻撃もなんかやってきたような気するし。フェロモン、だからこういう時フェロモンつけときゃいいの。なんかあったっけな、切り払い。まあ、飛んでるからこれは大丈夫でしょうけど、ブレードロールとかやってこなかったっけ。もう何やっていくか忘れちゃったんだけど。なんか影縫いとかやってきそうな気するけどね。まあ、フェロモンつけとこうか。まあ、やられたらやられたでしょうがない。それはしょうがない。まあそう簡単に落ちないから一撃でやられそうなものだけつけとけば問題ないかな。はい。とりあえずディーバいましたね。さてディーバいたな。どうすかなこれ。これをここにセーブして、セーブするんでしょ？で、まあちょっと時間早いんで、こっちでさ、公共行ったらどうなの？物好きでしょ？
だからカタリナも進めたいんだけどね、多分ね、隠しマップとかあると思うんですよね。シノンとかさ、こういうのもそうじゃん。なんだっけ。公共か。そっか。ここに乗り込みますかって多分出るよね。なんか前やってたものだったら出たんだよ。だから前やってたのと違うんかなって思ってさ。公共場じゃ。まあイベント普通に進めて、本来だったら行く場所だったんだけど、さっきのはね。でもセーブすると戻れないからね、ちょっと考えどころなんですよね。まあとりあえずあの城の中だけでも多分ワグナス倒してない状態だから、これあ、わぐ、あ、倒してない状態だよな。そうだ、あそこにいるもんね。倒したらだって戻れないの。ちょっと待ってください。とりあえずこっちルートだと、ここに公共に来て、行けるよね。あ、ここでマスコンバットが始まるから、まあ、これは負けてもいいんだよね。この先が気になるんだよね。まあ、陽動作戦これあんま意味ないんで、ちょっとカットね、ここはね。はいはい。あ！あ、ここ来たっけ？ミスティック。あれじゃないんだ。なんかロマサガ2仕様になってるような。ミスティック5体ってこれロマサガ2やってたら地獄だからね、これ。まあ、全体攻撃あるからいいんですけど。え、ディーバとか変わんないんかな、あれ。あれ。やられ。大丈夫か？ファイアウォール使ってるは効かないよ。なんで右上非属性なのにすごい食らうんだろうね。強っ。千鶴残月より強い、もしかして。あ、こいつ強いな、一人だけ。やっぱり なんだよ、もう全体からやってくれよ。あー、でもいいか。これ前やったよね、前と一緒かな。変わってるとこだけ収録しようか。ああ、なるほど。ドラゴンルーラーがいるでしょ、多分。あ、結局ここからしか行けないのか。すげえきつかった記憶あんだけど、あのディーバー笑えたな本当に。ああ、まあちょっと変わり映えるとこまでカットね。はい、途中にね、まあ当然のごとくワグナスはいたんだけど、これがディーバーかディーバーじゃないか。あ、ディーバーだ、普通にディーバーなんだここはい、それが分かっただけでいいや。あ、はい、ということで、今回ここで終わりたいと思います。じゃあ次回ね、もう一個のデータの方で、アビスですね。